沢やんの沢、平本蓮に激怒、一番中指立てるべき人間にペコペコするな。沢やんの沢さんは9月3日に投稿した動画で平本蓮の記者会見に対して意見を述べました。沢さんは格闘技ファンとして平本選手がドーピング疑惑に関与していることに強い不満を表明しました。平本選手はドーピング剤の使用を否定しましたが、購入の事実は認めました。沢さんはライジンの榊原 CEO にも怒りを向け、ドーピング問題に対するライジンの対応を批判しました。視聴者からは沢さんの感情に共感するコメントが寄せられました。みんなの反応。平本、ドーピングとかマジでありえんわ。格闘技の恥やで。平本蓮、ドーピング疑惑に負けずに頑張ってほしい。応援してるよ。ライジン、ドーピング問題で信頼失うとか最悪だな。ファンを裏切るなよ。平本蓮選手、これからも頑張ってほしいです。応援してます。ライジンも終わりやな。ドーピングで信頼ゼロやんけ。平本蓮、ドーピングとかマジありえない。格闘技の信頼ぶち壊しじゃん。平本蓮、これからも応援してるよ。頑張って名誉挽回してほしい。ドーピング問題は深刻だけど、沢の熱い思いが伝わってきて感動した。沢やん、平本蓮にガチギレ。ドーピング疑惑で格闘技界が大混乱やんけ。ドーピングなんて最低だよ。格闘技の本質を汚すなって感じ。沢やん、平本にガチギレ。ドーピング疑惑で格闘技の未来が心配だわ。沢やんの言い方がきつすぎて見ていて不快でした。大臣、ドーピング問題で信頼失墜。榊原 CEO、 しっかりせいや。平本蓮、ドーピング疑惑で信頼失ったな。格闘技ファンとして残念すぎる。平本蓮、ドーピング疑惑とかマジでダサすぎるわ。格闘技の恥やんけ。大臣の記者会見めっちゃ熱かった。沢の気持ちわかるわ。沢の熱い思いに共感。大臣の未来に期待してるで。沢やん、ちょっと感情的すぎるんじゃない。冷静に話そうよ。平本蓮、ドーピングなんてずるすぎる。格闘技を汚さないで。ライジンの信頼が落ち、ドーピングとかマジありえないんだけど。平本蓮、ドーピングなんてずるいよ。正々堂々と戦ってほしいな。沢やんの沢さん、格闘技への愛が伝わってきてすごいです。ライジンの記者会見、沢の熱い思いが伝わってきた。格闘技愛がすごいね。ドーピングとかマジありえない。そんなズルして勝っても全然かっこよくないし、ダサすぎる。ドーピングなんて最低だよ。真剣に戦ってる選手がかわいそうだ。平本、ドーピング疑惑とか草生えるわ。ライジンも終わりやな。沢やんの沢、格闘技愛が伝わる熱いコメント共感できるわ。ライジンの信頼が揺らぐよ。ドーピングは絶対ダメだと思う。平本蓮、マジでダサすぎ。ドーピングとかありえないっしょ。ライジンはもっと厳しくしないとファンが離れちゃうよ。みんなの反応としては、平本選手とライジンへの批判が多いです。少数意見としては、沢さんの感情的な表現に対する不快感があります。当チャンネルの意見として、平本蓮選手のドーピング疑惑は非常に残念であり、格闘技界全体の信頼を損なう事態です。しかし彼が真摯に反省し、再びファンの信頼を取り戻す努力を続けることを期待しています。